いびきにお悩みの方必見。睡眠の質を測定するウェアラブルデバイス、呼吸モニタリングと振動刺激で、いびきと呼吸レスを通常呼吸へ回復。私も普段から寝ても体がだるいので、もしかしたらと思い使ってみました。専用アプリと連動させて、モニタリングモードで使用します。翌朝アプリで睡眠状態が確認できるのがとても面白いです。とてもコンパクトなので旅行にも持ち運べます。いびきに悩んでいる方はぜひ使ってみてくださいね。ご家族へのプレゼントにもおすすめ。それじゃあまたね。